分、川内温泉10時17分、西川温泉10時26分、上宮町原温泉口10時37分、会津高原温泉口10時46分、会津島11時3分、愛知総合11時16分、東名釣り11時23分、龍岡三温泉11時28分、八山温泉11時40分、石渡温泉11時53分、愛知沢温泉11時59分、終点北方12時22分、終点の北方には12時22分の到着予定です。また車内は終点北方まで禁煙です。ご協力お願いいたします。まもなく鬼怒川公園、鬼怒川公園です。通り口左側です。鬼怒川公園を出ますと次は新藤原です。またこの列車は内側へ開きます。ドア付近のお客様、ドア内側へ開きます。ご注意ください。まもなく鬼怒川公園です。降り口左側です。